今日の試合、振り返って全体的にいかがだったでしょうか。そうですね、まあ、大宮も前半そんなに前にかけてこなかったんで、うちのペースで、いいサッカーできたと思いますけど、まあ、やっぱり先制点を奪えないとやっぱりこういう形になってしまうし、まあ、前節に引き続きいい流れの中で失点してしまうともったいないので、まあ、すごく悔しい結果ですね。守備の部分はいかがだったでしょうか。まあ、自分の持ち味っていうのは出してると思いますけど、まあ、勝てないと、意味ないと思うので、もっと、努力しなきゃいけないですし、まあ、自分もセットプレーで点取れていないので、もう一度練習してしっかり取りたいと思います。まあ、今年大宮との試合は、まあ、3試合目だったんですけれども、この辺どうでしょう。最初の試合は、まあ、アウェーで勝ったんですけれども、まあ、その後まあ、2試合続けて、敗れてしまうという結果だったんですけれども、まあ、点取れないとやっぱ勝てないし、そのためには前の選手だけじゃなくて後ろのいいビルドアップがあって点が取れていくと思うので、まだまだ努力しなきゃいけないと思いますし、せっかくサポーターや選手が助け合って勝ち点をここまで積み上げてきたので、連敗してもったいないと思いますし、連戦最後の阿部福岡戦ではしっかり勝てるような、いいチームの雰囲気を、ね、もう一度作りたいと思います。まあ、残り試合ももうあと9試合、というところになってきて、まあ、今順位的にはまあ5位ですけれども、ここから1試合1試合が本当に大事な戦いになってくると思うんですけれども、そこに向けていかがでしょうか。内容もそうですし結果も大事になってくると思うんで、まあ、去年は残り9試合というところから始まったので、もう一度そういう気持ちを思い出して、このままいったら下にどんどん行ってしまうと思うので、しっかり食い止めて、簡単な試合はないと思いますけど頑張りたいと思います。